彼はペンギン。今月の残業時間は120時間。家での見えない残業を含めるとそれ以上である。今月もカツカツだな。カップ麺でしのがないと。にもかかわらず給料は固定で収入はなかなか上がらない。仕事をなめているのか。いいか、この仕事はな、日本の未来を作っていくものなんだぞ。申し訳ありません。彼の仕事の責任は重く、さらに対人業務でもあり、精神と肉体への疲労が尋常ではない。一体彼は何の仕事をしているのか。居酒屋、広告、不動産、否、どれも違う。彼は公務員なのだ。これは今を苦しむ公立教師のお話。公立の中学校教師になるとどうなるのか。5時30分、起床。寝不足で頭が働かない。今日は何が必要なんだっけ。授業のプリントと資料と。あ、くそ、ワイシャツにアイロンかけてない。くそ、6時には家を出ないといけないのに。教師という立場である以上、絶対に遅刻は許されない。教師生活は毎日が自分との戦いだった。仕方ない、タクシー使うか。車内で仕事もできるし。6時30分、学校到着。この学校では彼は若手教師。鍵を開けるのは彼の仕事だった。あとは部室も開けないと。さらに若いという理由でサッカー部の顧問も押し付けられている。サッカーのルールなんて何も知らないのにな。7時、職員室。運動着に着替えつつ急いで朝飯を食べる。くそ、毎朝これがきつい。とはいえ隙間時間で食べないと食う時間ないからな。おはようございます。お、生徒が来たみたいだな。モード切り替えないと。7時15分、グラウンド、朝練。おはようございます。お前らおはよう。今日も元気にやってくぞ。いや、クソ眠いな。朝が早く本当は元気などないが、明るい先生の姿を演じる。中高生は多感な時期だからな。大人が元気なかったり不安そうだと生徒に影響がある。気合い入れていくぞ。まずはランニング。8時15分、職員室、朝礼。正規の勤務時間は8時15分から16時45分なので、これより前の時間は本当は勤務時間じゃない。ほんと、なんで勤務時間前から当たり前に働かされてるんだ。他は共有事項は。よし、何や。な、学年主任、来月期末テストの準備が始まるんだが、体育祭の準備もかぶってて、誰か手伝いの先生を貸して。もう時間がないからその話は後だ。ホームルームの時間だぞ。お、朝礼をするときには生徒がすでに登校してきているので、時間を延ばす余裕がない。ろくに相談もできないし、この朝礼意味あるのか。8時30分、教室。朝のホームルームを始める。よし、提出物は全員出したの。ちなみにこのタイミングで提出物を出さない生徒がいると面倒くさい。なぜなら。何？宿題やってきてないってどういうつもりだ。ちゃんと叱らないといけないからだ。2組のパンダ先生怒ってるな。提出物出さなくても正直内心は呆れ程度の気持ちだ。しかし今後のために叱らないといけない。それに朝切れると1時間目に響かないよう、うまく時間内にオチをつけないといけないんだよな。いい、提出物をちゃんと出すっていう習慣をつけないと高校じゃやっていけないんだよ。義務教育じゃないんだから、しっかり反省して今後気をつけるように。このように説教にうまくオチをつけるようにするのも教師の腕だ。高校は義務教育じゃないって便利なセリフだよな。8時50分、午前の授業開始。今日は教科書113ページから。授業中は立ちっぱなし、きつい肉体労働だ。って感じで今日は以上だな。テスト近いから復習しておけよ。次のコマは。ああ、先生、質問いいですか。ああ、いいぞ。さらにトイレに行く暇もない。
授業中はもちろん合間の10分休憩も生徒の話を聞いたり次の授業の準備をしたりするからだ。あっぷねえ、漏らすかと思った。お疲れ様です、ペンギン先生。次も授業ですか？いや、次は空き駒だな。授業がない時間帯は職員室で授業の準備や提出物のチェック、事務作業などの仕事をする。自分はここから2連続空き駒なんですよね。うわ、それはテンション上がるな。でもそれをいいことに上司先生に掲示物管理や共有スペースの掃除を押し付けられてしまって。若手だからってこき使いやがって。12時40分お昼休み、クラスで生徒と一緒に昼食をとる。休憩時間になると思いきや、最近パス回しがうまくいかなくてさ。なるほどな。生徒の様子を観察することができる大切な時間なので、結局気は抜けない。ごちそうさまでした。先生食べるの早っ。ちょっと職員室行ってくるの。給食は美味しいなので味わいたいが、短時間で食べて他の仕事もしないといけない。ほんと昼休みって名ばかりだな。午後の授業が終わり、15時40分放課後、ここから部活指導や委員会が始まる。次ラダーやってくぞ。テスト期間中は部活動や委員会がなく休める場合もあるのだが、そういう時に限って生徒同士のトラブルとか会議とか研修があって結局休めないんだよな。18時30分生徒完全下校、退勤時間は16時45分なのに完全下校がそれより遅いのは、気づかないふりをして仕事をする。やっと先生モードから解放されるな。さてここからが本番だ。ここから先は彼自身の仕事の時間、印刷、採点、業務日誌、報告書を作り、会議をこなす。報告書完了。あと練習試合の日程も組まないと。まだ休日出勤か。ペンギン先生大丈夫ですか？顔色悪いですけど。なんかちょっと調子悪いかもな。今日は早めに帰った方がいいですよ。そうするか。悪いがお先に。なんだペンギン先生、もう帰るのか？頼みたい仕事があるんだが。悪いが他の先生に。え？来週のテストの準備や体育祭の準備は間に合うんだろうな。なんとかギリギリ。ギリギリじゃ困る。生徒の間でトラブルが起きたらちゃんと解決できる余裕があるのか？そんな認識では甘い。いいか、教員は未来を担う子供たちを育て上げる大事な仕事だ。辛いだのきついは二の次に考えろ。21時30分まだかかりそうだな。きついですね。これで残業代ないのかな。公務員には給特法というものがあり、時間に比例した残業代がつかない。教師という仕事には正解やこれで良いという終わりがないので、勤務時間を正確に測るのが難しい。なので一律で月給の 4% が勤務時間外の労働報酬として支給されるルールなのだ。教員の仕事には一定の裁量や創造性が必要だから、この時間外労働も自主的なものである。そういう建前だ。家事もしないといけないし、一旦仕事を持ち帰ることにする。そう、給与は一律。無理しないでくださいね。お疲れ様です。毎日6時間残業して、月の残業時間が120時間になろうとも。ああ、ありがとう。給与は一律なのだ。やばいな、体が。これ明日いけるか。いや、頑張らないとダメだ。子供たちの笑顔が好きで、いつか日本の未来を担う宝を送り出す。そのために教師になったんだから。文化祭の準備も必要ですね。の？会議室に誰かいるのか？文化祭の責任者は誰にやらせる？ペンギンでいいでしょう。若いうちにやらせた方がいい。しかし、やる時間がもうないんじゃないかね。体育祭も担当しているし。やらせればいいんですよ。どれだけ働いても給与は同じ。教員は定額働かせ放題なんですから。それもそうだね。先生大丈夫？ぼーっとしてるけど。悪い、考え事をしてた。なんでどうしてこんなに辛いんだ。元気ないなら俺のトマト食いなよ。体にいいよ。こら、自分で食え。さあ、いけると思ったのに。生徒は可愛くて
彼らと関わるのは本当に楽しい。成長した瞬間を見られるのは何者にも変えがたい喜びがある。だからあんな言葉に負けない。どれだけ搾取されても、どれだけ稼げなくても、この仕事は尊いもので。いやはー、怒られてやんの。うっせえ。辛くても子供たちの笑顔を見れば、そんな辛さ吹っ飛ばせる。そう思ってたのに。なあ先生、本当に大丈夫？保健室の先生呼ぶ？なあ、俺はまた子供に不安そうな顔をさせてしまって。ああそうか。え？この仕事は尊くて子供たちも尊い。だから辛いんだ。未来の日本を担う子供たち、そんな子たちを正しく導く仕事であるはずなのに、激務と辛労から自分が正しくいられない。それが惨めで情けなくて憤りを覚えるんだ。先生、こんなに尊い仕事なのに、こんなに雑に扱われて感謝も見返りもない。大丈夫先生。こんな状態じゃ日本の未来以前に自分の未来がなくなる。先生、ねえ先生ってば。ごめんごめんな。こんな先生で、こんな社会で、ごめんな。残念なことですが、ペンギン先生は持病の関係で退職されることとなりました。先生、何があったんだろう。新しい担任はシャチ先生に担当していただきますので、ご挨拶よろしくお願いします。シャチです。ペンギン先生の分まで頑張りますので、よろしく。反対、賃金上げろ。何してんの。大企画にデモを起こしてるんだよ。これで給料を上げさせるのさ。給料を上げるのは難しいが、まボーナスなら支給できるぞ。次回、ブラック企業で働く社畜にボーナスを与えるとどうなるのか。はい、これマーボーナス。は、言っただろう。まあボーナスなら支給できるって。落語みたいなオチやめろ。否認、怒り、取引、抑うつ、需要、人はそうして死んでいく。であれば生きることとは。上司。おい上司。悪い、ソリティアしてた。またクソゲーですか。クソゲーじゃない。ソリティアは組札とバーターの関係、次の山札を読む関係。やり込むな。例えばこれを見ろ。まずこの盤面では、いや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 、どうした。何これ。ソリティアだぞ。いやソリティアだけど。これ僕たちのデザインですか。あー言い忘れてたが、抵抗ペンギンのソリティアが配信中だぞ。忘れるな。そんなあっさりでいいんですか。みんなダウンロードしろよ。ファンアートの募集をしているぞ。詳しくはツイッターを確認してくれ。書いてくれてありがとうな。ペチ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 。抵抗ペンギン。チャンネル登録よろしくな。ペンギンこの仕事よろしく。いやだ。頼むよ。断る。ちょっとだけ。無理。お願い。帰れ。はい、もう渡しました。腹具のパンダか。